引き続き置き火になったので、鶏肉を焼くところを取っていきます。塩コショウして少し1時間2時間ぐらい置いてあるさつまあじあやどりもも角切りですね。基本的に全部焼いちゃおうかなと思ってます。スープに入れる分も含めて今いい置き火ができたんで焼いてみましょう。皮目からなるべく焼いてみましょうか。こっちに火ついちゃったか。右側の方が置き火になってるんで、ある程度今食べれる分だけそのまま焼いて食べようかなと。で残った分をナポリタンソースと一緒に煮込んじゃおうと、そういう考えです。僕はあんまりキャンプ場に行ったことがないっていうか、ここは滝沢キャンプ場なんですけどここだけはなんか特別に思ってるというか、日頃はソロキャンプに来やすい場所なので好きですね。値段も安いし、川を渡らないとキャンプができないっていうことなんで、車で乗り込めないキャンプ場なんですね。なんでいつもの、滝沢園だとソロキャンプで徒歩で来てるような人が多くて、その雰囲気なんかが好きですね。今日は高校生のイベントがあるらしいので、ちょっといろいろ人が多いイメージになっているかなと思います。
やっぱり焚き火トングは必要ですね。奥の炭を手前に持ってくるっていう作業はやっぱりこれではできない。まあやっぱりむしろこれじゃなくて焚き火トングの方だけは持ってくるようにしようと思いましたね。警報器がグリーンランプのままです。じゃあいただきます。もう大寒波が通過してね、冬キャンプもそろそろ終わりですね。ちょっと関東の南部は風が強い日が多くて、なかなかキャンプに行ける日が少なかったですね。まあ風に苦労しながらキャンプをするのがあんまり好きじゃないので、まあ今日も関東南部はほとんどが風は強いんですけど、この丹沢の山に囲まれたこの辺あたりっていうのはなぜか、まあそういう時に風が緩やかな日があるみたいですね。今日はまあそういうことで風が穏やかということでここに来ました。まあ僕がよく行く場所だと奥多摩もやっぱりそういう山に囲われてて、まあ東京の沿岸部とかだと風が強い日でも割と風が穏やかだったりするようですね。まあできてるっちゃできてるかなというね。結局箸が使えますね。裏側がまだいまいち焼けてないので、もうちょっと焼きますね。
ポリタンソースを煮込んでおきましょう。これはトップバリューな100円のナポリタンソースですね。トマトペーストで買うより安いんじゃないかっていうぐらい安いので、もう最初から味もしっかりしてますしね、非常に楽です。はい、さすがにいいでしょうね。このような状態に出来上がりました。じゃあちょっと食べてみます。美味しい。こんがりしてる感じです。1個ぐらい残して、あとはもうスープの中にどんどん焼き終わったやつ入れていきますか。で次々焼いていきましょう。とっても美味しいですね。鶏肉。よいしょ。はい。ちょっともう一口いただきます。こんなやつですけど、はい。美味しいですね。じゃあちょっと周りの風景を見ましょうかね。こんな感じですね。一応川まで行ってみましょう。かなり暗いですね。今5時過ぎたぐらいかな。これが滝沢園です。はい、ではありがとうございました。唐揚げでした。